あの子たちからしたら眩しすぎる僕らの可能性ダメなんかの藤原平和の立場と人の不幸に無関心で冷酷な人間だと思われる恐れがあるので手短な同情とかを悔やみで自分の好感度上昇チャンスに変え思いっきり笑うんだ味きろと特に